新企画、芸能人同士の恋愛模様を覗き見、ドキドキ真夏のメタバース合コン。合コン、顔、名前、職業など素性を明かさずにメタバースで合コンをしたら相手を好きになるのか。誰だろう、誰だろう。いやー、これすごいな。これ VR はやったこともちろんあれ結構見ますね。誰だ、誰だ。あ、来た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 。こんにちは。どうもどうも。こんにちは。こんにちは。おすおす。どうぞ座ってください。やばい、みかん席座ってよ。どうです、はい、よろしくお願いします。お願いします。お願いいたします。あれ聞いたことあるぞ。ヒロです。お願いします。お願いします。ヒロくんです。よろしくお願いします。お願いします。ボス関吉です。よろしくお願いします。お願いします。なんかそのあの3人は仲良しですか。え、もうマジでギャル友みたいな感じ。あ、そうギャル。めちゃめちゃ仲良しです。そう、毎日一緒におるぐらいな感じ。毎日そんな仲良し。今回集まったメンバーは誰誰。おー、出た。お願いします。ヒロ、ヒロ今回は一緒に合コンしていただくのがこのお二人です。おー、お願いします。あら、あら、色とりどりすぎないですか、いくらなんで。お二人合コンとかよくされますか。バカしますね。今時そんな人もいないですか。僕はしたことないんで今回が初めてで、はい、初めてがメタバースで、ね、メタバースなかなか特殊ですね、それも。対する女性陣は。女性陣は誰だ。誰。お願いします。お願いします。すごい、めっちゃギャル。アンジさんが送り込んできたギャル軍団だと。はい、はい、ギャルです。アンジの友達。アンジの全員あの友達です。アンジの友達軍団だ。今回参加者には素性を隠した異性のプロフィールを事前に見て第一印象を決めてもらいます。おお、まあ全く見た目は分かんないですからね。はいはい。で、好きな異性のタイプ、明るくて面白い人、正直に今を生きてるまっすぐな人、男らしくて塩顔な人って書いてあるな。見た目のこと書いてあるな。見た目のこと書いてあるな。みかんちゃん、ちょっとこれはどうなんだ。ゴルフお酒か。いや、ゴルフお酒は結構すごい来てますね。これはもうインスタとか見てみたいですね。そういうインスタすごそ う、ね、ピッチピチなの着て多分ゴルフやってますよ。うわ、俺好きだわ。好きなんだよ。正直ね、分かんないですよ、情報だけですはい、次リンゴちゃん。スポーツ観戦。おお、野球格闘技。ああ、はいはいはい。ちょっともしかしたら親和性あるかもしれない。確かに僕も野球格闘技大好きでスポーツめっちゃ見るんで。お、一緒だね。女性陣のプロフィールを見て3人の第一印象は。せーの、おんぷちゃんで。あれ、じゃあかぶった。おんぷちゃん、おんぷちゃんです。おんぷちゃんが人気で、なんか一番なんか落ち着いてらっしゃるのかなって思ってて、うん、こう悩んでも一日で忘れるポジティブさがいいですよね。そのなんかずっと引きずる人とか結構きついじゃないですか。やっぱゴルフやってる女性ってやっぱ結構ほんとピチッとしたの着てインスタに載せる子が多いんですよ。答えだな。エロいんすよ。エロい。男性陣の第一印象はご覧の通り。一方女性陣は。え、カホ野球観戦めっちゃ好きやん。めっちゃ好きっす。じゃあでトレーニング好きやん。いや、ここでしょ。え、めっちゃいいやん。じゃあ2人目。2人目みお、なおくん。お、ムキムキや。黒そう。好きな異性のタイプ、可愛くておっぱいおっぱい。ちょっと遊んでそうじゃない。わかる、わかる。じゃあ3人目いこう。ヒロくん、ヒロくん。ヤベエ君いつも元気で頑張りや正義感が強い。え、リオンこの人いいかも。結構こういうの好き。なんか塩顔っぽくない。なんか、うん、ヒロいいやん。ヒロいいやん。交換色ということで第一印象では意外にも井口さんが両思い。乾杯しましょうか。ということで初めてのメタバース空間での合コンよろしくお願いします。乾杯。乾杯。乾杯。ちょっとまあね、せっかくだから一応合コンなんで、うん、じゃあ最初のデートどこに行くのがいいかとか。おお、合コンっぽい。なるほどね。確かに。なおくんからいける。じゃあ俺、うん、焼き鳥とか。焼き鳥。あ、じゃあ夜から遊ぶみたいなってことですか。いや、そうっすね、うん、7時8時ぐらい、8時ぐらいかな、集合して、うんうん、その後バー行ってみたいな。チャラいな。なんか遊んでそうだな。
これは遊んでますね。ヒロ君は？僕はやっぱ早めに集まって、昼過ぎに集まって、うんうん、早い時間にやってるサッカー見に行って、でサッカー終わったらそれこそ居酒予約した居酒屋とか行って、うん、まあ最初だからそこで早めにもう送ってって解散みたいな。へえ、楽しそう。めっちゃいい、うん、いいと思う。柑橘くんは？柑橘は僕はまあそれこそあの、まあ、本当に野球観戦好きなんだったら一緒に野球見に行って、うんうん、まあ、そこからご飯食べてあのバーとか行って。バー行くな。みんなバー行ってます。みんなバー行ってます。普通か、普通なのか。え、じゃあちょっといいですか、はい、質問して。誰が一番おっぱ大きいっすか？うわ、余計なこと言うな。みかんちゃん。いや、りんごちゃんやの。いや、りんごちゃん。みかんちゃん。だから音符は大きくないってこと、うん、時代的にあぶり出されちゃった。ここで一旦男女別々にこれまでの印象を聞いてみることに。いや、やっぱた、うん、こんな楽しいと思わなかったっすね。普通に楽しんでました、仕事とか忘れて。普通に飲み行きたいです、あの3人。現実で。いや、でも本当そうなってます。すごい楽しそうじゃないですか、改めてまた会ってとかだったら。現時点で男性陣が気になっている人は、うん、まあ、音符ちゃんがやっぱりあのなんか結構積極的にリーダーシップ取ってというか、なんかうまく話回してくれてたなっていう感じはあるんで、そういう気遣いはいいなと思いましたね。いや、僕も本当に何だろう、音符ちゃんは変わらずで、あの場を盛り上げてくれてたので。モテてる。僕は実際に喋って音符ちゃんいいなと思ってます。あれ、積極的に喋るし、多分すごく愛想も良くて、あのリーダーシップ取ってやってるのとかが好きかもしれないですね。これやっぱメタバース空間でこういう感じでやってると、そういうところがすごい目に、うん、いや、とか確かにそうですね、はい、ただみんな一緒になっちゃったから嫌だったんだよ、胸のサイズ聞いてる時間。一方、女性陣は、いいよ、柑橘くん。私、ヒロくん。うん、今ヒロくんかな、あ、ヒロくん、ヒロくん人気じゃん、やっぱそうだよね。なんかすごい一緒におって楽しそうやし、あとデートどこ行きたいかって言った時に、うん、そう、昼間の、そう、昼って言って、うん、あれがめっちゃ良かった。サッカー行ってからのみたいな。そうそう、で、なんか予約してる居酒屋で飲むっていうのが、いや、めっちゃ楽しそうやなみたいな。え、なおくんはどう？なおくん人気ないな。おっぱいあったら誰でもいいんかなって。え、ダメ。いや、ちょっと嫌かも。使ってんだな。なおくんなし。無理、かわいそう、なしとか言ったんな。場を盛り上げていた井口さんが一番人気。そして男性陣は音符ちゃん狙いで終わった前半戦だが、この後ドキドキツーショットトークで奈緒くんは評価を挽回できるのか。いや、でも俺二人で話せてマジで良かった、みかんちゃんと話して。こいつすごいな、やばいな、本当にやばい、ありえない、黒幕じゃん。そんな怒涛の後半戦は TVer、ABEMA で好評配信中。ちょっと待った、おお、ちょっと待った、出たい、井口頑張れ、ヒロくん、ヒロくんも行く。果たして恋の行方は。決めた。無料配信は ABEMA、TVer で。お気に入り登録もぜひお願いします。